押さないでください。数は十分に用意してあります。落ち着いて列に並びお待ちください。ご家族の分も必要な方は現住所を確認できるものを。うわ、この時間からこんなに大勢来てるのか。参ったな。結構早く出たつもりなんだけど。As far as I can see, it's people, people, and more people. The line for rations is long and widening. The line is filled mostly of men, as expected, but there are also women here, and three. I'm not surprised there are plenty of single women who would rather risk infection than starve to death. そういう人は大変だよな。 Yeah.There's another armored Raton people here, too. Are they ready to protect us if something happens or else? No, stop thinking about that. They're here to help us now. まずは列の後ろに並ばないと。あそこか。では次の方、こちらどうぞ。After waiting about an hour in line, it's finally my turn.There's a group of people working in the ration behind the table in front of a tent. I raise my voice and walk towards one of them. 一緒に住んでいる家族の分ももらっていっていいですか？住所などを確認できるものをお持ちですか？これで大丈夫ですか？ Thinking I might run into this problem, I hold out Kenon and Fuka's student IDs and letter address to them. 大丈夫ですよ。それでは3人分になります。Phew.So it worked. I sigh in relief as I take the packages. Yeah, this is definitely food for three. It's pretty heavy. I'll just put all these in my bag. If it's so snug in there, it makes it feel even heavier. But I need to bring the food home to them. I was hoping to hurry straight home, but rations for three is pretty heavy. What the hell is this?Is in this thing. Let me see. It's not a very big truck. Wait, what's it doing? There's a bunch of women and girls in it. まさか、あの人たち。 I see Ratholm insignia on the truck, which means those women were infected by the virus. Wait a minute, does that mean Ratholm is rounding up the infected? And doing what best cause scenario? What? Best scenario?They're being treated, but worst case scenario, they're being quarantined. Would they really have a best case scenario reaction to the X virus? ダメだ。考えれば考えるほど怖く。あれ? Is that... Satsuki? She's standing on the other side of the street, staring at the truck. What's happening? とにかく声をかけてみよう。先輩!サツキ先輩、ここで何を。いや、救援物資もらってきたんだけど、先輩も。そうね、こういう点ではレイトも頼らざるを得ない。信用はできないにしても。まあそうだよな。I can't get the image of those women and girls in that truck out of my head。先輩、さっきのトラックって。レイトムは。巡回医療相談と呼んでいる。要するに市内を回って X 型ウイルスに感染した人を集めているということ。この町のどこかにレイトムの研究施設があって、患者はそこに収容されているらしいけど、詳細は不明。 God fucking hell. もう手の施しようのない患者は尊厳死させられているって噂もある。 God bloody hell. No.Don't want to believe it, but it does sound plausible. So Kenon and Fuka's illness get worse. Will they need to wind up like that in that truck? This is so sick. No way in hell am I letting that happen. でも先輩、どうしてそんなことを知ってるんだ。誰か先輩の知ってる人もそこに連れて行かれたとか。あ、悪い。変なこと聞いて悪かった。忘れてくれると助かる。ユノ。ユノ。ユノが見つかるかもしれない。連れて行かれる人の中に。
ユノを探して。っていうことは先輩もあれからユノには。会えてない。一度家には帰ったけど逃げ出したって。逃げ出した？自分の家から？お父さんがユノをレイトムに引き渡そうとしたみたい。ユノは嫌がって家から逃げ出して。Oh my god, man. What a fucking prick. Holy shit. Yuno's father? Already some fancy diplomat, but how dare he? Yuno の弟のソータが教えてくれた。あの子、電話で話してる間中、ずっと泣いてた。だろうな。あのお姉ちゃん思いのソータのことだもんな。それ以来、Yuno の行方。So that's what's been going on. Poor Yuno. じゃあ、先輩はいつもここでレイトムのトラックを。She quietly nods. あのトラックはだいたい今ぐらいの時間にここを通るから。でも、もしトラックの中にユノがいたとして、それからどうするんだ。わからない。でも、あの中にいないことが確認できれば、ひとまず安心できる。連れて行かれる前にユノを見つけ出すことができるかもって。そうか、わかった。そういうことなら俺も協力するよ。いいの？当たり前だろ。俺だってユノのことは心配なんだ。これから配給とかで外に出る機会も増えるだろうし。助かる。ユノを見かけたら知らせて。ああ、他のみんなにも一応声をかけとく。って言っても最近外で会うのなんか夏目ぐらいだけど。夏目？ああ、夏目。あいつなんだか知らないけど外をうろうろしてることが多いんだよな。危ないからやめた方がいいと思うんだけど。待って、あなたの言ってることが理解できない。夏目というのは誰のこと？え？誰って決まってるだろ。栗原夏目だよ。What? Why is her expression suddenly changed? ふざけてるの。ふざけるにしてもタチが悪すぎる。え？ What is she talking about? Oh no. Right, I'm saving. What the fuck happened? セーブ終わりました。先輩、夏目と何かあったのか？何か？何もない。何もできなかった。私には。ん？まあ、みんなで映画に行った時にはあんまり話してなかったみたいだけど、でも。私が、あの子と映画？ What? ああ、みんなで行ったじゃないか。君、本当に何を言ってるの？Oh my god, am I actually fucking schizophrenic? I swear to god. あの子と私とあなたが映画に行くなんて。 You. She and I went to the movie together. What? そんなことはなかったし、そもそもありえない。いい加減にして。栗原夏目の話はこれで終わり。いい？ What? Oh.What happened? ユノの情報はいつでも受け付ける。それじゃ。Tell me what the fuck happened! Don't walk away! Satsuki says and walks off. What's going on here? She sounded at first like she didn't know who Natsumi is, but this makes no sense at all. I swear, if the girl. If Natsumi turns. If I'm fucking schizophrenic, bro. Oh my god. I'm gonna fucking die. Fuuka. だいぶ食欲が出てきたみたいだな。偉いぞ。うん。気分が悪いのは、だいぶ収まってきたから。でも。Fuuka looks down at her arm. It's thoroughly covered in markings and lesions. そこは。まあ、あまり気にするな。カノン。もう少し食べるか？うん、私ももうごちそうさま。いつもありがとう。何言ってんだ。
病人はそんなこと気にするな。しっかり食べないと。Please just eat. Save as much of your energy as you can. Don't let the virus kill you. Not before a cure is found. We need to do everything we can to help. 俺はそろそろ行かないと。配給所に行くの？いつもごめんね。みなとだけに任せっきりで。Another day? いや、いいんだってそんなこと。それじゃ、行ってくるな。行ってらっしゃい、お兄ちゃん。First, let's go to the train station. Anything changed? No. What happened to Natsumi? The bus seemed to have calmed down, but I can't let my guard down yet. There's not just sickness to worry about. There's rat hom and lots of other things. 早く行かないと、肝心のものがなくなっちゃうかもしれないしな。その点は心配いりません。昨日までの反省からだいぶ多めに物資が届いています。え？あ、アキラさん？アカリ？ Happens as soon as I leave my house. When she calls out to me at the front door, my heart jumps out of my chest. そこまで驚かなくても。すみません。驚かせるつもりはありませんでした。ああ、いや、俺の方こそ。感染者だか新人類だかを警戒してたものだからつい。あなたは配給所レイトム支部に向かうつもりなんですよね。そのつもりですけど。では一緒に行きませんか。あなたとはちゃんと話すべきだと思っていたんです。はあ、わかりました。急に話って一体何のつもりなんだ。I'd somewhat forget about Akiri and all the excitement, but I realize that whenever I meet Akiri, the virus somehow is always connected, including these so-called Neo-Men. What is Akira? I wonder what role Akira plays in all of this mess with Rat-Hom. I'm a Reitomの職員で、今回のこの歌波市の現場を任されています。 Randy, use the toilet. We're just gonna make a quick. あなたが私をレイトムを疑うのも無理はありません。だからこそ誤解を解くために今日はこうして会いに来たのです。あなたも知っているとは思いますが、世界中でここと同じように感染騒ぎが起きた町があります。ですがここまで大ごとになったのもレイトムが主導を取ったのもこの町だけです。そう、レイトムや対策関係者以外の出入りが禁じられた。完全に封鎖されたのは宇多波市だけなんです。そんな、どうして宇多波だけ？言ったらなんだけど、こういうのはもっと人口密度が高い都市の方が。ですが今回はこの町が最も早く感染が大規模に広がってしまったんです。だから舞台にいたレイトムが対応しました。わけがわからないな。本当になんで宇多波だけが。てかレイトムの舞台がどうしてここに。それは明さん、それはカノンさんを疑っていたからです。な、カノンを疑うってどういう意味だよそれ。あいつがウイルスをばらまいたとでも言うのか。カノンはそんなことをするような子じゃない。あいつは、ええ、それは私も分かっています。え、カノンさんがそんな人間ではないことは私もすでに理解しているつもりです。ですが感染者がこの町で目撃されたのも彼女がこの町に来てからです。彼女が感染の中心にいることは確か。ならばこそレイトムは原因を知るために行動し、
私が知っているのはこのぐらいです。何かあったらここに連絡をください。私の個人用アドレスです。私の言葉をすぐに信用しろとは言いません。ですが私たちレイトムはこのウイルスに限らず病気や怪我に苦しむ人々を助けることが使命です。それだけは信じてください。この町を、そしてカノンさんを救いたいと思っているんです。アキラさん、それではまた。私に任せて。相手に大きなダメージを与えられそうね。レベル6になりました。もらうものはきちんともらわないと暮らしが成り立たないもんな。
さすがに家の人だって心配するだろうし、あいつの安全のためにはできるだけ外には出ない方が。先輩。ああ、やっぱり来ちゃってたか。おいおい、またここにいたのか。知らないぞ、新人類に襲われたって。大丈夫ですよ、私逃げ足は早いですし、それに私出かけなきゃいけない用事ができちゃいましたから。どうしたんだ？お前のとこは親父さんがもらいに行ってるはずじゃなかったのか？しばらくの間、お父さんとお母さん、おばあちゃんのところに行かなきゃならなくなってしまって。こんな時に？ああ、いや、こんな時だからか。すぐ帰ってきてくれるはずですけど、少しの間お留守番で。そうか、でも気をつけてな。はい、でも大丈夫です。できるだけ外にいる間は先輩と一緒にいるようにしますから。そうか、それならまあ少しはな。え？ああ、いや、なんでもない、気にしないでくれ。そうか。風花ちゃんやカノン先輩のこと心配ですよね。いや、そんなこと。それにユノ先輩のことだって。ああ、そうだな。ああ、悪いな。先輩のお宅ってこの辺でしたよね。ああ、この近くだよ。ですよね。私の家はもうちょっとあっちなので、私はここで。ああ、でも本当に大丈夫なのか。送っていこうか。はい、大丈夫です。急いで行けばそんなにかかりませんし、
それにちょっと寄るところもあって。どこに？近所のお店です。今は営業してないんですが、もしかしてそこの人、ユノ先輩のことを見ているかもしれないので、お話を聞いてこようかと。そうか、だったら俺もそこに。いえ、本当に大丈夫です。うちの本当にすぐ近くなので。先輩は早く風花ちゃんとカノンさんのところへ帰ってあげてください。ああ、そうだな。何か分かったら湊先輩とさつき先輩にすぐお知らせしますから。そっか、それじゃあ頼むな。はい、あの、それじゃあ行きますね。そっか、あのさ、本当に気をつけてな。はい、先輩も。いや、俺んちはすぐそこだしな。あ、そうでしたね。っていつまで黙って突っ立ってんだろうな、俺たち。本当ですね。じゃあそろそろ本当に。またな。はい、それじゃあ。明日か。よし、また明日も頑張ろう。今日の配給はちょっと豪華だったな。そうですね、デザートがついていましたし。ちょっとしたゼリーだけど、いつもの乾パンよりも柔らかいし甘いし、これなら風花やカノンにも食べやすいだろうな。あの、よかったら湊先輩、私の分のゼリーも持ってってください。え、でもいいのか？はい、お二人は大変そうですし、私はそのダイエット中ですから。いや、ダイエット中ってまさかこんな時でも続けてるのか？そうなんですよ。むしろこういう時だからこそ。でも貴重なゼリーだぞ。ゼリーは貴重ですけど、私のスタイルを良くすることも大事ですので。それに貴重なゼリーなんですから、健康な私よりも大変な二人に食べてもらいたいかなって。夏目、悪いな、その言葉に甘えさせてくれ。はい、どんどん甘えちゃってください。あれはさつき先輩ですね。あ、行っちゃいました。俺たちには気づいてなかったみたいだな。少しやつれてたよな。そうですね、ユノを探してるんだろう。俺も何か情報があったらサツキ先輩へ伝えることになってるんだ。ユノ先輩、しかし妙に早足だったな。ユノを探してフラフラ歩いてるというよりは、一直線にどこか目的地へ向かってる感じだった。もしかしてユノ先輩が見つかったのかも。だったら俺にも連絡してくれれば。ふざけてるの？ふざけるにしてもタチが悪すぎる。栗原夏目の話はこれで終わり。いい。
とりあえずついて行ってみよう。はい。プールですね。プールに何の用があるんだ？先輩、こんなところで何してるんだ？ユノを探してた。私とユノの思い出がある場所にあの子も寄ってるんじゃないかと思って。サツキ先輩。そうか、ここもユノやみんなとの思い出のある場所だもんな。いなかった。みんなでプールに出かけた時、ユノも楽しそうだったんだけど。確かにそうだ、あの頃は楽しかった。それが1ヶ月ちょっとでこんな状況になるなんて思わなかった。本当ですね。別の思い出の場所を回ってみようと思う。学園以外にもまだ何か所かあるし。そうか。あ、そうだ、夏目は心当たりないか？サツキ先輩が知らないユノと夏目の思い出の場所もあるかもしれないだろ。そこに行ってみる。また。え？なぜ神代はあの子のことばかり口にするの？あの子はもう会えないのに。もう会えないってどういうことだ？夏目は今もそこにいるじゃないか。ふざけないで、いい加減にして。おい、ちょっと待ってくれ。俺はふざけてなんか。通してくれ。前からなんかおかしいな、先輩と話が噛み合わないなって思ってたんだ。今ここで確かめないと。でもサツキ先輩はもう夏目に会えないという。でも夏目はここにいるじゃないか。先輩には夏目が見えてないとでも言うのか？それは。そうだ、先輩には夏目が見えてないだ。夏目が見えないサツキ先輩がおかしいのか、それとも夏目が見える俺がおかしいのか。なあ夏目、お前は一体何者なんだ？あ、私は栗原夏目です。それだけは本当で。なんだ、ここまで来てごまかすのか。最後まで言ってくれよ。違います、サツキ先輩が。え？ここにもいるなんて。サツキ先輩！サツキ先輩！今、行きます！あ！
一体何がどうなって。しっかりしてください。今はあの新人類を倒してサツキを助けるのが先や。ああそうだな。来い、俺が相手だ。なるほど、相手全体に有効な曲なのね。先輩、大丈夫か？ありがとう、助けられた。助けたのは俺じゃないよ、夏目だ。まだあいつがいないっていうのか。先輩を突き飛ばして助けてくれたのに。さっき体が勝手に吹き飛んだのは夏目なの？そうだよ、
あいつは確かにいる。いた。どこ？いないけど。プールの上、浮かんでる。やっぱり見えないか？ええ。そうなのか。とうとうバレちゃいましたね。セーブするで。セーブ終わったよ。お前、人間なのか？なあ、人間なんだよな。そうだって言ってくれよ。じゃなきゃ俺はずっと俺自身が生み出した空想上の存在とでも喋ってたってことになっちまうだろ。その質問に答えるのは難しいです。確かに私は人間です。少なくとも私自身はそう思ってます。でも人間は水の上に立てないですよね。となると私は人間じゃなくなります。どっちかわからないんです。そんなことって、夏目、嘘だろ。夏目はそこに存在してる。こうすれば触れることだってできるんだ。さっきだってサツキ先輩を突き飛ばせたじゃないか。あれ、さっきみたいに精神を集中すれば少しくらいは触ったりできるようになるんです。でも今はちょっと、さっき頑張りすぎたみたい。この分だともう。夏目？そんな、嘘だろ。ねえ、あなたには本当に栗原夏目が見えているの？ああ、見えている。いや、見えていたけど今見えなくなった。そう、あの子死んでも死にきれなかったのね。死んだ？夏目が？ええ、そうね。まずは場所を移しましょう。また新人類に出会ったら困る。ここなら比較的安全だし、退路も多い。まずは座って。ああ。それで、あいつが。夏目が死んでるってどういうことなんだ？そうね、夏目が見えるあなたは知る権利がある。話してあげる。少し長い話になるけれど。ユノ先輩、頑張ってください。ありがとう。あの子は入学してきてすぐ身体操部の見学に顔を出すようになったの。いつもおとなしくユノの演技を見ていたわ。邪魔にならないから私もユノもあの子の見学は黙認してた。それが悪い方向に転がったんだけど。
どう悪い方向に？あの子もユノに負けず劣らず可愛かった。それは夏目が見えるあなたにもわかるはず。ああ、それは確かに。夏目ちゃんも可愛いよな。ああ、マジでな。ユノお姉様を慕う妹って感じで超可愛い。こんな感じで同じく見学に来てた男子からも人気になってしまった。女同士の恋愛に見立てて興奮するバカも後を絶たなかった。どうしたの？いや、なんでもない。それで人気になって何が悪いんだ？悪いわ。他の新体操部員からしたら面白くないもの。栗原って子うざいよね。感じ悪いっていうか、そばにいられるだけで迷惑って感じ。ねえ、ユノがモテるのは100歩譲ってわかるけどさ、あの子まで人気になるのっておかしくない？ユノを利用して自分もチヤホヤされたいんじゃないの？最低よね。こんな感じでユノ以外の新体操部員がネチネチと夏目をいじめ始めたの。そんな。女子同士の陰湿なやつね。どうも新体操部は昔からそういういじめが多かったみたい。ユノが入部した時だって。まさかユノも？そっちは問題ない。私が全部潰したから。そうだったのか。でもそれじゃ夏目はいじめられるから見学にも行かなくなったのか？いいえ、あの子はそれでも新体操部の見学に顔を出し続けた。自分が急に見学へ行かなくなったら私とユノが心配するんじゃないかと思ったんでしょう。あら、ごめんなさい。そんなとこにいるなんて思わなかったわ。手が滑ってボールがよくいっちゃうの、ごめんね。嫌味を言われたり、時には怪我をすることもあったりした。でも私もユノもその時は偶然だと思ってまだいじめに気づけなかった。陰湿ないじめがクラスメイトの新体操部員を介してクラスにまで及んでいたことに。あ、栗原さんだ。知ってる？あの子頼んだらすぐにやらせてくれるんだってよ。そうそう、しかも男でも女でもどっちでもいいんですって。本当？じゃあいつも新体操部で若月さんを見てるのも狙ってるんだって聞いたよ。っていうか取り巻きの男子も全部食っちゃったとか。すごいよね。ちょっと顔がいいからって幻滅しちゃいます。なんだ危ねえな。栗原だし遠行の時間に遅れるんじゃねえの？僕お願いしてみようかな。俺も。女子の間で広まっていた根も葉もない噂が男子の間でも話題になって、実際下校中に関係を迫られて逃げてるあの子を見たって話も何回か聞いたわ。気づいた時にはもう私やユノの力ではどうしようもない規模になってて。夏休みに入る前、あの子はついに
自殺してしまった。私とユノにはあの子を救えなかった。気づいてやることすらできなかった。今もずっと後悔してる。それから私もユノもあの子の名前を口にすることがなくなった。神代、あなたが言い始めるまでは。そうだったのか。早くに夏目と知り合っていれば。あの子のことを知らなかったはずなのに、あなたはなぜ時折夏目の名を口にしたのか。それは幽霊の夏目がずっと一緒にいたからだったのね。幽霊？セーブしますね。セーブ終わったよ。信じたくない。俺の知っている夏目は確かに内気で引っ込み思案で、あまり自分を主張するタイプじゃなかった。でもあいつが自殺するなんて、そんなこと信じたくない。あなたがもっと早く夏目と出会っていれば、自殺を防げたかもしれない。そうだな。で、死んだってのは確かなのか？直接見たのか？いえ、また聞きだけど。じゃあ、確実な証拠はないんだよな。だいたい、もしあいつが死んでたとしたら、さっきまでそこにいた夏目は何者だ？幽霊か？そんなのは非科学的だろ。それなら本当は自殺未遂で、夏目も一命を取り留めていたとか。そうだとしても、私やユノが夏目の姿や声に気づけないのはおかしい。それはあなたの言う夏目は私以外の人の前にも姿を見せていたんでしょう。ああ、プールはもちろん、映画の時とかも。大丈夫、このぐらいは誘った身だし、俺がおごるよ。すみません、学生4枚ください。って結構高くつくな。カッコつけるのはいいけど、君にそんな解消は期待してない。自分の分は自分で出す。そもそも3枚じゃないの？先輩、あの、私、そのクーポンがあるので私の分は大丈夫です。3人分でお願いします。あ、そうだったのか。じゃあ俺と先輩とユノの分で学生3枚お願いします。そうじゃない、それは夏目がこの世にいない証拠になっちまうじゃないか。混乱しているのは無理もないけど。やっぱりそんなこと到底信じたくない。科学者の良心を持つ俺が幽霊なんて非科学的なものを信じられるわけがない。他の可能性としては、俺の頭がおかしくなっちまったのかもしれない。
だがこれも却下だ。あの夏目が俺の妄想だったとしても、それにしては情報が揃いすぎている。俺の知らない湯野やさつき先輩のことを知っていた。俺は何を信じればいいって言うんだよ。あなたは混乱しているように見える。実際してるからな。俺の今までの人生全部めちゃくちゃだ。今日はもう休みなさい。そうだな、それが良さそうだ。夏目。